皆さんこんにちは、バンテックついきでございます。今日もウィークエンドバンテックでございますが、北海道キャンピングカーフェスティバルの会場からお届けしていこうかと思います。今回もなんとバンテックガールズ3人来ていただきました。あとでさ、特集しようよね、みんな聞いてから言うから、でも、今回は会場のご案内をするんで、明日も来てくれるでしょ、ね、3人待ってますんでね、ぜひとも、ブース遊びに来てください。入り口のすぐそこなんでね、入り口入って右です。こちらバンテックのブースになっておりますので、ぜひともね遊びに来てください。ということで、じゃあちょっとブースの紹介していこう。ありがとうございます。はい、ということでこちら入り口になっております。消毒ブース、消毒ねしております。今回もこの機械持ってきたんで、はい、コロナ対策しっかりやっております。ということで以上、残りで入って右側が受付のカウンターです。アンケートもなんか携帯でスマホでピピッとこう簡単にできるやつなんで、アンケート答えたね画面を受付で見せていただけると、はい、こちらのバッグ、はい、中に何が入っているかは内緒でございます。はい、言えない、カタログとか言えない、ね、こちら入ってますので、これをね、プレゼントいたしますので、ぜひともね、ご来場していただいた時にはですね、アンケート答えていただければと思います。今日持ってきた車は全部で6台だね。まずこちら、アストラーレ CC1、 北海道ではなかなか見ることができなかったということで、今回展示しました。非常に人気高いね、相変わらず。キャラバンベースの割と珍しいタイプのキャブゴンなんでね、皆さんすごい興味津々で、はい、見ていただいております。じゃあこっちから行きますか。はい、こちらはい、ジルノーブルでございます。結構ジルノーブルも北海道人気ということでね、ジルノーブルも持ってきました。でもやっぱこのダブルベッドっていうレイアウトっていうのがやっぱなかなか珍しいということで、モデル的にはね、一番価格帯は高いモデルになっているんですが、非常に人気のあるモデルになってます。はい、続いてこちら、はい、こちらはジルですね。ジルもリアエントランスモデルの、ジルシリーズ、まあジルの原点ですね。お店では結構ジルノーブルが人気って言われてたんですけども、僕がお客様からいろいろね、お話聞いたら、やっぱジル後ろのレイアウトいいよねっていうことで、最近の傾向として、その常設ベッドにあんまりこだわるお客様がちょっと少なくなってきたかなという気がします。ロングセラーだけど、こっちもね、非常に人気の高いモデルになってます。続いてこちら、コルドバンクスでございます。コルドバンクスは結構乗ってるお客様が多かった、北海道は。いや、もう乗ってんねんな、コルドバンクスっていうお話をいただいた方が非常に多かったかなという印象を受けました。コルドバンクスも結局今これで、4代目になるんで、まあ歴史はね長いんで、コルドバンクス、コルドバンクス2、コルドバンクス3、そして今のコルドバンクスになるので、それぞれね、昔からずっと乗っていらっしゃるお客様非常に多かった印象を受けました。はい、続いてコルドバンクスといえばこちら、コルドリーブスも、今回持ってきておりますね。レイアウトとしてはジルと同じ、後ろから乗るリアエントランスモデル、やっぱ入り口の部分の FRP がすごくいいねっていうことで、特に雪国の人とかは靴とかにやっぱ雪とかつくんで、非常にいいねっていうお話を伺いました。非常に人気のあるモデルでございます。じゃあ今度こっち、はい、続いてジル520でございます。こちらを持ってきてます。こちらはですね、もう不動の人気モデルということで、もう全国的に人気のモデルだね。で、後ろが2段ベッドで真ん中乗るよと、装備フル、ほぼほぼフル装備、見てサイドオーニング、これもね標準装備になってます。結構これ長期滞在も行けるモデルになっているので、あんまオプションつけなくてもね、なんで非常にいいのかななんて思います。北海道キャンピングカーフェスティバルバンテックブース、さらっと紹介させていただきました。まだね、明日も残ってるからね、日曜日もうぜひともね遊びに来ていただいて、バンテックの車しっかり見ていただければと思いますね。はい、ここ出口ですね、はい、ということでありがとうございました。やれっつってる。あ、そうですか。じゃあやりましょうか、今日もね。はい、って考えてないと思うでしょう。今日いいよ、今日いい。あ、ハードル上げちゃった。
今日の一句、寒いけど人はほかほか北海道ということでね、本当に今日たくさんの人に声かけてもらって、松井さんだねって本当に多かったね今回ね。で声かけていただいて、いろいろお話しさせてもらってね、なんか北海道の人って優しいよね、すっげえ優しいななんて、本当に思いました。当然そのお客様もそうなんだけども、こっちでいろいろお仕事をお願いしてスタッフの方々もね、本当に優しくてびっくりしちゃって、いろいろさ YouTube もいろいろ疲れてきてネタもなくなってきてさ、どうしようどうしようなんて言ってたけれども、なんかまたちょっと頑張ろうかななんて本当に思いました。北海道の皆さんありがとうございますということで、明日も頑張る地域でございます。はい、じゃあ明日もね頑張ってきますんで、ぜひともご来場の方お待ちしております。はい、ということで以上、バッテキッズがお送りしました。